でもやっぱ MMORPG はいつか作りたいっすよね、夢としては。マジで俺の夢っすからね。でも 俺がずっとやってきたゲームはそれですからね。 MMORPG、 俺の人生を崩した、壊したゲーム。リネージュが2番手ぐらいで、一番やったゲームは、まあ、また別のゲームなんですけど、ドワンゴが作った和風のゲームだったんですけども、それは永遠とやってましたね。ずっとやってましたね。まあリネージもですけど、廃人ですね、要するに。どっか協力してくんないかな。MMO を作りたいっつって。ね、でも俺 2D の MMO でもいいと思ってるんですよ。俺の出身は 2D だし、 2DMMO をね作りたいっていう夢はあるんですよね。なんか俺はやっぱ MMO はこんなやつが言うなよって思うかもしれないけど、コミュニケーションで使ってましたから、マジでもうマジで狩りなんてほぼ行ってなかったです途中。もうレベルで、あのリネージュなんて、あのレベルある程度いくとね、もう上がんないんですよ。だからそっからもう食べるために使ってやってインしてたんで。スラムの外れだ。もう少し。早足、全速力。あんたに合わせてる。でそこなんですよ。僕はメタバースは要するに僕がやってたゲームのそのギルドで部屋を変えたんですよ。メタバースってあれだよなって要するにと思ったんですよ。だから俺ちょっと半メタバース半 MMO は2DRPG 作るのがちょっと夢ではあるんですよね。2D だったらその場所の感覚も分かりやすいしね。メタバースと相性いい気がするんだけどな、 2D だと。この前昔ね、あれがあった怪獣物語っていう RPGM があって、各キャラがもう各どっかにいるんですよ。でボタン一つで切り替えれるんですよ、主人公で。ちょっとずつ進めさせて引き合わせるんですよ。あれやりたいっすよね、オンラインでちゃんと。プレートが落ちたって本当か。